実はね、うちトラップ工房結構得意でしょ。それがほんまのうちの母の佐藤。佐藤っていうのは実は藤原さんの本家だから、うちめっちゃ藤原なんでしょ。で、上優っていう人は、うちの兄弟のやつ、あの人もトラップ工房得意でしょ。じゃあ、口喧嘩をうちに仕込んでくれたうちの代理母である平家の松屋の、あの人の松屋の、まあ、要するに平の清盛松屋の岡川の、まあ、陽子母ね、現在の父陽子眼科医ね、の仕込んでくれた喧嘩術、実は武家の棟梁らしく、ズバッズバッと切る論法やったし、めっちゃ建設的な思考回路やって。陰と陽みたいでしょ、佐藤と岡川が。いやね、両方マスターさせてもらったのと、結局、うち小さい時はもう本当にトラップ工房の名手やったから、近所でも本当にいたずら者として、笑われ、まあ笑われてたの。それを母が心配して、爽やかな口喧嘩しなさい。手仕込んでくるのが、みんなが知ってる最強のプレアデス・ベーマン・ブローの。でもその土台には、基礎には、佐藤の母の遺伝子から来ている、その、トラップ工房があるから、相乗効果が出て、実はうち母よりも口達者になる。